できるだけ嘘はないように、どんな時も優しくあれるように、人が痛みを感じた時には、自分のことのように思えるように、正しさを別の正しさでなくす悲しみにも出会うけれど、水平線が光る朝にあなたの希望が崩れ落ちて、風に飛ばされるかけらに誰かが綺麗とつぶやいてる、悲しい声で歌いながら、いつしか海に流れ着いて、光ってあなたはそれを見るでしょう。